皆様こんにちは。本日は盛岡へようこそお越しくださいました。私どもは歴代ミス三層踊り、そしてミス太鼓、ミス横笛の卒業生で構成をしております、三叉花の蓮と申します。これからのお時間、三叉踊りでお楽しみをいただきたいと存じます。まず最初にご覧をいただきましたのは、毎年8月に開催されます盛岡三叉踊りの演目の一つ、七夕くずしをご覧をいただきました。本日は盛岡市内、また岩手県内各地、また県外からもお客様お越しのことと存じますので、ここで三叉踊りについて少しご説明をさせていただきたいと存じます。三叉踊りの由来は様々な説がございますが、盛岡には鬼にまつわる伝説が残っております。盛岡は昔南部20万石の城下町でございました。この南部の国に愛宕山という山がございまして、そこには羅刹という大変悪さをする鬼が住んでおりました。秋になりますと、村人たちが丹精込めて作ったお米や野菜を略奪するということで、困り果てた村人たちは三石神社の神様に鬼退治をお願いいたしました。神様は早速この願いを聞き入れ、鬼を捕らえ、境内にある大きな岩に鬼を縛りつけました。鬼は逃れようとしても逃れることができません。もう二度とこの地方に出てきて悪さはしないからと、約束の印に岩に大きな鬼の手形を残しました。岩に手形、岩手、これが岩手県の県名の由来になったと言われております。またこの時、鬼の退散を喜んで、さあさあ踊りましょうと言って踊った踊りが三叉踊りの始まりと伝えられております。さて、毎年8月になりますと、東北各地ではさまざまな夏祭りが開催されますが、そのトップを切りまして、8月1日から4日までの4日間、盛岡市の中心街約1キロを1万個の太鼓、そして2万人の踊り手、千本の笛がパレードをいたします。まず最初にご覧をいただきましたのが、この盛岡三叉踊りの演目、七夕くずしでございます。また本日は、歴代のミス三叉踊りの皆さんにも、ご出演いただいておりますので、ここで、ご紹介をさせていただきたいと存じます。皆様から向かって、右側から坂本佳穂さんでございます。半田七子さんでございます。金田一真理香さんでございます。吉田綾乃さんでございます。どうぞ歴代のミス三叉踊りの皆さんの華やかな演技にご注目をいただきたいと存じます。それでは次にご披露をさせていただきますのは、三叉踊りの夜が華やかで栄えますようにと願いを込めて作られました踊り、エヤサ踊りをご覧いただきます。
とうございます。エアサ踊りをご覧いただきました。次にご披露させていただきますのは、盛岡三叉踊り30周年を記念して作られました復興踊りでございます。福を呼ぶと書きまして復興踊り。本日ご覧いただいている皆様に幸せが訪れますよう願いを込めて踊らさせていただきます。それではご覧ください。ございました。復興踊りをご覧いただきました。さて皆様いかがでしょうか。せっかくの機会でございますので、皆様も一緒に三叉踊りに参加してみませんか。はい、両手を上に上げてみましょう。はい、そしたらですね、手をキラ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 ーと振ってみます。はい、その時体を左右左ミニと揺らしてみます。じゃあ一緒にやってみますよ。せーの、サンササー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 。ありがとうございます。それではもう一度復興踊りを踊りますので、このシーンが来ましたら皆様も一緒に三叉踊りに参加をしてみてください。それではお願いいたします。Thank you.
ましてありがとうございました。毎年8月の盛岡三層通りでは毎日のパレード終了後、和踊りを開催いたします。この和踊りは参加者だけでなく、観客の皆さんも自由にご参加できる和踊りとなっております。どうぞ来年の盛岡三層踊りにはぜひ皆さんもご参加いただきまして、一緒に私どもと踊っていただけたら幸いでございます。ご協力ありがとうございました。さて、踊りの合いの手に掛け声がございますが、皆さん何て掛けているか分かりますか？さっこらちょいはやっせというふうに掛け声を掛けています。このさっこら、漢字で表しますと幸せ、呼ぶ、来ると書きます。つまり幸せを呼んでくるよという掛け声なんですね。ぜひ先ほどの振りと一緒に皆様覚えて帰ってくださいね。それではここからは私ども盛岡、私ども、三叉花の連が、継承しております三叉踊りをご覧をいただきたいと存じます。三叉踊り、別名33の踊りの種類があると言われておりますが、どうしてこのように数を増やしていったかと言いますと、その地域の風習であったり遊び、そして他の芸能の良いところから振りを取って三叉踊りの数を増やしていったということでございます。地域によってテンポや踊り方、また由来など様々違いがございます。まずご覧をいただきますのは、岩手が誇る芸能獅子踊りから振りを取ってございます。獅子踊り崩しをご覧をいただきます。ご覧いただきました。三叉踊りはもともと半世紀時代から地域の盆踊りとして踊りつないできたものでございます。この盆踊りで佳境を迎えた時に踊られると言われているのが吉景格好という演目でございます。次はその吉景格好をご覧いただきたいと存じます。Thank you.
とうございました。計画をご覧いただきました。さて、長いお時間、ご覧いただきましてありがとうございました。本日でこの街中三叉踊りも、フィナーレということでございます。この最後を締めくくります踊りは、ご覧いただきました皆様、そしてこの企画をしてくださいました皆様に感謝を申し上げて、お礼踊りをご披露させていただきたいと存じます。この後もどうぞ盛岡の街をお楽しみください。